今回はタロットカードのワンドの6の意味をもとに独断と偏見で現代調にアレンジしました。どうぞ最後までお楽しみください。それではシリーズタロットカード物語アルケミアより第32話スタートです。カード名ワンドの6。大学を卒業した私は社会人1年生。かねてより一人暮らしに憧れていた私は家を飛び出しアパートで一人暮らしを始めた。アパートを借りるときは親の力も借りたけど、暮らし始めた今は親に頼らずにやってる。実家にいたときは朝起きるのが辛くて母に起こしてもらわないとダメだったが、一人になると誰も頼ることができない。目覚ましをかけても止めてしまい、再び夢の世界へ旅立ってしまうのは分かっているので、そこは3個の目覚ましをベッドから離れたところに置き、3個目は台所に置いている。さすがに台所まで歩けば起きないわけにはいかないしね。アパートの周りにはスーパーやコンビニがある。駅まで歩いて行ける距離で便利この上ない。会社からの帰り道にスーパーに寄って買い物をして、アパートに帰ったら料理をする。夜中に何か食べたいと思ったらコンビニまで歩けば何でも手に入る。実家暮らしの時はコンビニまでは遠くて夜中に何か食べるなんてことはできなかった。これはまさに夢の楽園を手に入れたようなものだ。とはいえ一人暮らしの弊害もある。料理は嫌いではないし、自分が食べたいものを作るのだから問題はないにしても、掃除に洗濯、これは本当に面倒。休みの日を使って掃除をするけど、毎日ため息が出る。今まではなんだかんだと文句を言いながらも親が全部やってくれたのだから。洗濯物だって洗濯機に入れておけばきれいに畳まれてベッドの上に置かれていた。私はそれをしまうだけ。お弁当だって母が作ってくれていた。食べたいおかずがあれば母に言うだけでお弁当に入っていた。私はそれを持って学校に行くだけ。今思えばなんて楽だったことか。でもそうは言ってもやっぱり親の目がない今の方がずっといい。自分が好きなものを買って部屋を彩ることもできるし、狭い部屋を妹と共有する必要もない。時々妹が遊びに来るけど、それはあくまでもお客様だからね。ここは私の城。誰にも干渉されない私だけの城なのだ。会社からも近くて便利で、飲みに行っても遅くまで遊んでいられて、帰宅時間がなんだかんだと親に言われることもないわけだから、一人暮らし最高だね。そんなもんだから引っ越してきた時はすぐに SNS に一人暮らしデビューって書いた。するとフォロワーから頑張ってとたくさんの応援メッセージが届いた。頑張るも何も何の問題があるっていうのよ。私は小さなことでも SNS に書いて写真をアップしては楽しんでいた。例えばコップを買ったとか箸を買ったとか、窓から見える風景を写真にしたり、散歩道を写したり、とにかくすべてが新鮮で楽しくて、住んだことのない初めての街だけにあちこち散策して歩いてみたりもした。毎日が楽しくてアパートに帰るのが楽しみだった。ところがそんな日々の中で何かがおかしいと思い出したのは、引っ越しして3ヶ月が経った頃だった。冷蔵庫を開けると買ったはずのプリンがない。仕事から帰ったら食べようと思っていたので確かにあったはずだ。それがどうしたことか影も形もないのだ。変だとは思ったものの、実家のように
私以外の人間がいるわけではないのだから誰かに食べられたというはずはない。ということは私の勘違いなのかもしれないと思った。だがおかしいと思うような出来事は他にもある。テーブルの上に置いてあったはずのテレビのリモコンが床に落ちていたり、ベッドはきれいにメイキングしてから出かけたはずがなんとなく使ったような形跡を感じる。しっかり閉めておいたはずのカーテンがちょっとだけ開いていたり、本当に些細なことばかり。勘違いといえば勘違いで済むし、気にしすぎといえば気にしすぎ。私以外にいないのだから。SNS でそのことをつぶやいたら、しっかり閉めたと思ったカーテンも朝の忙しさのせいで少しだけ開いていたのかもしれないよとコメントが来て、なるほど、それもありえるよねと自分に言い聞かせた。そう考えればリモコンだってテーブルに置いたつもりになってるだけで床に置いてしまったのかもしれない。いつもテーブルの上にしか置いていないけど、きっと気にせずにいつもと同じ行動をとったつもりが違うことをしていたってことなんだろうな。とにかくこの部屋には私しかいないのだから。おかしいと思ってもそれはすべて自分がやったことなんだ。私はそう自分に言い聞かせた。こうしてさらに数ヶ月が過ぎた頃、私は友達を部屋に招待した。友達は学生時代からの親友で、残念ながら女の子。とっても臆病で怖がりな友達は学生の頃から肝試しとかホラー映画が苦手で、そういうことには強い私とは正反対。しかも物静かで読書好きな彼女は活字が大好きときている。私はというと活字なんて面倒なものを好むタイプではなく、活字よりも動画派。それなのによく親友でいられると思うが、これが案外プラスとマイナスの効果でくっつき合うんだよね。いわゆる友達ならば学校を卒業してまで会おうとか思わないけど、彼女には一人暮らしを始めたから遊びにおいでと誘っておいた。そしてやっとお互いの時間が合い遊びに来ることになった。土曜日から日曜日にかけて泊まりがけで、久しぶりにガールズトークでもしようってことになったんだ。学校を卒業してからだから半年以上は会ってない。そのため約束の土曜日が楽しみで仕方がなかった。何度も LINE で話をして時間を決めて、私が駅まで迎えに行くことになった。アパートに帰る道すがらにスーパーに寄って食材を調達しようって話もまとまっていた。そして当日、私は朝から掃除をして友達を迎えに行くまでの間に必要なことは全部終わらせた。その間ずっとテレビをつけていたけど、時間となりテレビを消してリモコンもテーブルの上にセットした。今から親友とはいえ他人をこの部屋に招くのだから、だらしないところは見せたくない。さて部屋を見回して大丈夫だと確認すると、私は声を出していった。うん、大丈夫。これで問題なし。さて行くか。これはいつもの癖。出かける前に必ず部屋の中を確認して自分に問題はないと言い聞かせる。一つ一つを見回して、カーテンは閉まっているし、テーブルにはリモコンを置いているし、ベッドもきれいになっているよという確認作業なのだ。まあ今日はすぐに帰ってくるからカーテンまでは閉めてないけど、神経質というわけではない。単に何度もおかしいと思うようなことがあったので、きれいにしたという確認をしているだけ。あんなことがなかったらこんな確認なんてしていない。割とめんどくさがりなんだよね。さていつものように確認作業もして、部屋の鍵を持ち靴を履くと玄関を閉めた。ちゃんと施錠もして私は駅へと歩き出した。
外の空気はすがすがしくて、桜がしっかり葉桜になっている。季節はしっかり春。気持ちのいい季節だ。季節を感じながら駅に着くと、改札で友達が出てくるのを待った。間もなく電車がホームに滑り込んでくると、少ない乗客がゆっくりと改札を出てきた。その中に親友まゆみの姿があった。春らしい淡いピンク色のワンピースを着たまゆみは、私の姿を見ると嬉しそうに近寄ってきた。もちろん私だって嬉しい。お互いにキャーキャー言いながら歩き出した。まずはスーパーで食材を買っていこう。フルーツも欲しいわね。お土産も持ってこなかったからケーキでも買っていこうか。嬉しい。じゃあケーキ屋さんに寄っていこう。女性ならではの会話を楽しみながら、私たちは食材を買い、ケーキを買い、フルーツを買ったりしてアパートまでの距離を楽しんだ。ところがアパートに着いた時だ。2階の右から2つ目の窓。あれが私の部屋だよ。私がそう言った時、まゆみがおかしなことを口にした。彼氏と同棲中なの？彼氏と同棲。なんと素晴らしい響きだろう。しかし私には彼氏と呼べる相手はいない。男友達とか同僚ならばいるが、恋愛感情を持てる相手に会ったことがないのだ。ということは、彼氏いない歴23年目の私が同棲なんてことはありえない。同棲してるはずないでしょ。笑いながらそう言うと、じゃあルームシェアしてるの？それもない。どうせルームシェアするならば、もう少し広めのマンションとかでするでしょう。6畳4畳半の小さなアパートで他人と同居しようとは思わない。おかしなことを言うものだと笑いながら答えると、じゃあなんで人がいるの？怯えたようにそういうまゆみ。しかし私が顔を上げ、私の部屋の窓を見たが誰の姿もない。え？誰もいないよ。私がそう言うと、変ね。確かに人影が見えたんだけど、という。怖がりだから何かの影が人影に見えただけなのではないか、と笑いながらアパートの階段を上り、部屋の前まで来た。ねえ、出かけるのにテレビをつけたまま出かけたの？まさか、そんなことはしない。さすがにそれは電気代の無駄ってやつでしょう。まあ防犯面から考えたら、いかにも人がいるように思うから泥棒も入りづらいだろうけど。私はまたまゆみがおかしなことを言ってると笑ったが、まゆみの顔を見ると真顔だ。これは冗談とか私を怖がらせようとしているのではないってことは確からしい。そこで私もじっと中の様子をうかがってみた。すると確かに中からテレビの音が聞こえてくるのだ。しかも時折男性の笑い声も。テレビの笑い声ではない。テレビを見て笑っている声だ。背筋に冷たいものが走った。これはどういうことか。確かにテレビは消した。これは出かけるときに確認したのだから間違いはない。私はドアノブにかけていた手を離すと、足音を立てないようにその場から後ずさった。まゆみは私の手を取ると階段を降りようという。ひとまず階段を降りて考えたが、どういうことなのか全くわからない。中に人がいるのは確かだ。だが鍵は私が持っている。その他に鍵を持っているのは私の親と不動産屋、あるいは大家さん。しかし親が来るという話は聞いてはいない。それに不動産屋や大家さんが勝手に人の部屋に入るとは思えない。ということはどういうことなのか。怖さがだんだんと私を襲い出し、徐々に体が震え出す。生まれてこの方、こんなに怖いと思ったことはない。
ホラー映画だろうとお化け屋敷だろうと全く平気なのに、太陽がさんさんと照るこの昼間に部屋の中から聞こえる音だけでこんなにも恐怖を感じるとは。こんな時どうしたらいいのか。あまりのことに頭が回らず、買ってきた食材を地面に置くと、私はその場に座り込んでしまった。ねえ、警察に来てもらったらどうかな。真由美にそう言われて、確かにそうだと思った。いつまでも外にいたって解決はできないし、相手が男性である以上、急にドアを開けて開き直られたら怖い。相手がどんなやつなのかもわからないのだから。もしかしたら居座り強盗なんてのも考えられる。最悪、真由美も私も縛り上げられるなんて展開を迎えることもあり得るのだ。私はすぐに警察に連絡し、事情を説明した。すると、制服姿の警官が2人、パトカーに乗ってやってきた。1人は中年の男性で、1人は若いおまわりさんだ。いかにも新人のようなおまわりさんは、私たちにどうしたのかと聞いてきた。中年のおまわりさんは、若いおまわりさんの行動をじっと見ている。ということは、上司と部下って関係なのかもしれないと、恐怖に震えながら考えていた。さて、状況を何とか説明すると、おまわりさんは階段を上り、私に鍵を開けるようにと指示を出した。震える手で何とか鍵を鍵穴に差し込み、ゆっくりと鍵を回す。カチリという金属音がすると、おまわりさんが警棒に手をかけながら私にうなずいてみせた。ドアを勢いよく開けると、おまわりさんが中に入る。ところがそこで立ち止まったのだ。一体どうしてなのかと、おまわりさんの大きな体の隙間から部屋の中を覗いてみると、部屋の中にはテレビの前でくつろぐ男性の姿。まるでこの部屋の住人でもあるかのように、テレビの前でコーヒーを飲みながらくつろいでいるのだ。これではおまわりさんだって飛び込んではいけない。まかり間違って飛び込んでいって、相手が善良な市民、あるいは私の家族とかだったら間違いでしたでは済まされないだろう。しかし私はそこに座ってくつろいでいる人を見たことがない。初めましての世界なのだ。私が小さな声で知らないと言うと、すかさず靴を脱ぎ部屋の中に入った。相手は状況が飲み込めず、じっとこっちを見ている状態だ。そしておまわりさんが近づいたところで、やっと飲み込めた状況にパニックとなり、逃げようと窓に近寄った。しかし窓にはしっかりと鍵がかかっているため、簡単には開けることができない。なぜならば、私が防犯のために通常の鍵の他に上下の市販の鍵をつけていたからだ。パニックになっている男はあっけなくおまわりさんに取り押さえられた。そこで「お前は誰だ?」という質問に「すいませんすいません」と答えるばかり。どうやら気の小さい男のようで、抵抗らしいことはしなかった。住居不法侵入の現行犯ということで、男はパトカーに乗せられていった。まさかのことに腰の力が抜け、おまわりさんたちが部屋から出て行っても恐怖がなかなか消えなかった。真由美には申し訳ないが、本当に真由美がいてくれてよかったと思う。だってこんなの一人じゃ怖いだけでどうにもならない。さて、警察に連行されていった犯人だけど、どうして私の部屋にいたのかと事情聴取で明かされたことには、犯人はずっと前にこの部屋に住んでいたらしく、引っ越す時に盗聴器を仕掛けていったのだという。自分が引っ越した後に入る人がどんな人なのか、初めはそれだけの興味だったのだとか。私の前に入居した人は男性でおとなしいタイプの人だったので、やっぱり住人が留守の時に入って冷蔵庫の中のものを食べたりしていたらしい。しかしそのことに気がついた住人は怖くなり、すぐに引っ越していったのだとか。そして私が引っ越してきた。
盗聴器から聞こえる声を聞いて女の人だということは分かったし、一人暮らしだということも分かった。これならば留守の間に入っても大丈夫なのではないかと思ったらしい。それに住人が女性だということと聞こえてくる声が若いのでかなりの興味が湧いたという。どんな暮らしをしているのか、カーテンは何色でどんなものを食べているのか、犯人の興味はどんどん膨らんでいって、私が入居して2ヶ月が過ぎた頃には最初の犯行に及んだそうだ。その時はバレないようにと自分が使うものの位置を把握するために写真を撮り、帰る時には写真と照らし合わせながら元あった場所に戻すように配慮したらしい。ところがそんなことにも慣れ始めるとだんだんと気持ちも大きくなり、写真を撮ることもしなくなった。少しぐらい位置がずれていてもバレやしないだろうという思いが湧いてきたというのだ。それがリモコン事件であったりカーテン事件であったりしたわけだ。その他にもどんな下着を履いているのかと気になり、引き出しから私の下着を出しては眺めていたというのだ。女の子だから勝負下着のようなものがあるのではないかと思ったらしい。しかしそこは残念ながらなかったと言ってがっかりしていたという。そりゃ彼氏がいるならそんな下着も考えるだろうけど、彼氏がいない私に勝負下着なんて持つ意味がない。こうして犯人は私の留守を見計らっては時折やってきて冷蔵庫のものを食べたり、のんびりとテレビを見たり、ベッドで仮眠を取ったりしていたという。そしてお縄となったその日も私が出かけるのを盗聴器で確認し、土曜日という休日に出かけるのだからそう簡単には帰ってこないだろうと勝手に思い込み、鍵を開けてテレビを見ていたというのだ。犯人が言うには、すぐに帰ってくるならあんなにしっかりといつもと同じ行動をとるなよ、紛らわしいじゃないかと自分のことは棚に上げてほざいていたそうだ。それにしても平日の昼間にも来ていた犯人は一体どうやって生計を立てていたのか。何かを盗まれていたわけではないのだから泥棒というわけでもなさそうだ。その疑問をおまわりさんに投げると、犯人は在宅ワーカーで仕事が切れると私の部屋に来て見たいテレビを見て冷蔵庫のものを漁ったという。そうして自分にかかる電気代や水道代、小腹を満たすための食費などをケチっていたというのだ。すごい節約家だとは思うが、やり方が間違っている。縁もゆかりもない私はその分を払ったわけなのだから返してほしい。こうして解決した事件ではあるが、盗聴器が仕掛けられていたということを知り、もしかしたらまだ他にもあるのではないかと勘ぐり出した。以前住んでいた犯人が盗聴器を仕掛けたのだから、他の住人が仕掛けていないとは限らないし、あるいは前の住人の彼女とか、それよりも前の住人、あるいはその彼氏とか。考えるとだんだんとおかしくなり、精神を病みそうだった。それを SNS でつぶやくと、専門家に調べてもらうか引っ越すことをお勧めするという答えが返ってきた。確かにその通りだ。何も行動を起こさずにうつうつとしていたら本当にうつになってしまう。ならばお金はかかっても引っ越すか専門家に依頼するかだ。しかし引っ越ししてきたばかりでもう一度引っ越すとなれば、親だってその行動に疑念を抱くだろう。そうなったら夢の一人暮らしは儚くも散ることになる。そこで専門家に依頼することにした。安物のジャケットを着たおじさん風の専門家は探偵事務所と刷り込みの入った名刺を渡してくれた。探偵なんて張り込みとか浮気調査とかそんなことばかりしているものと思っていたが、こんなこともするのかとびっくりだった。すると探偵は笑って、今は簡単に盗聴器や盗撮器が手に入るので、配偶者が部屋の中に仕掛けたりってこともあるんですよ。
それにストーカーが留守の間に仕掛けていくこともありますからね。気をつけた方がいいですよと言っていた。なんで配偶者がパートナーのことを盗聴する必要があるのか。配偶者が浮気していることを疑って仕掛けることが一般的ですね。それで証拠を集めて離婚に持っていくのかどうか、そこは人それぞれですが。つまり配偶者の浮気を暴露するために盗聴器を仕掛け、本人しか知らないことを相手が口を滑らせたことにより、本人は盗聴器があるんじゃないかと相手を疑うってこと？泥沼だ。結婚するのが怖くなってきた。こんな話を聞きながら探偵さんが何やらの機械で調べてくれたが、今回仕掛けられていた盗聴器以外は何も出てこなかった。これで安心だ。鍵を変えておいた方がいいですよ。ピッキングできないようなやつに。と言われた。言われてみればアパートなんてどんな人が住んでいたのかわからないのだから当たり前のことだったのかも。以前の住人がスペアキーを作っていたらその鍵を使わないとは限らないのだ。私はすぐに不動産屋に連絡すると今回のことをすべて話し、鍵の付け替えを依頼した。本来ならば鍵の付け替えは壊れていない限りしないらしいが、大家さんに相談したところ、女性の一人住まいは怖いだろうからと鍵を付け替えてくれた。ただしピッキングできない特殊なものってわけにはいかないと言われて、鍵が変わっただけだったけど、それでもだいぶ安心して過ごせるようになった。あのまま知らずにいたら、もっと犯人の態度がでかくなってとんでもない犯行に及ぶということもあり得たのだから、ギリギリセーフというところだったのかもしれない。次に引っ越す時にはまずは専門家に盗聴器や盗撮器がないかをチェックしてもらって、鍵を付け替えてからにしないとならないな。それは面倒だから引っ越しはしないだろうけど。あれから半年、私の心も落ち着いて、今ではあの事件も風化の一途をたどっている。今日は久しぶりにまゆみが私の部屋にやってくる日だ。この間できなかったガールズトークでもしようかな。いかがでしたでしょうか。このカードは不安が的中したり、裏切りによって足元を救われる恐れを暗示しています。あらゆる手段を講じて現状に立ち向かうことで、ギリギリのところで突破口が開けるとも言っています。面白かったと思ったらチャンネル登録とグッドボタンをお願いします。それでは次のお話でまたお会いしましょう。